さあ今回は10月4日に行われましたアトムリーグの最終戦、ミックス BBC さんとの試合になります。スターティングメンバーはこちらの通り、今回もクマが先発です。そして残念なことにウッチーが地元に戻ってしまうため、この試合が龍神での最後の試合となってしまいます。なんとか勝利して有終の美を飾りたい。さあ初回の先頭打者にいきなりクリーンヒットを放たれてしまいます。そして2番バッターのこのシーンでランナーが遠い、送球がそれ、ランナーが2塁になります。2番バッターはショートフライでまずワンアウト。そして3番バッターにうまく変化球をセンターから左中間の方向に運ばれてしまい、タイムリーツーベースを浴びてしまいます。いきなり先制点を奪われる。さあ早速反撃は2回の裏、久々先発メンバーの清さんがショートからの悪送球で一気に2塁一気に3塁へ進みます。素晴らしい走塁でいきなりのチャンスメイク。さあそして7番に入っているハス、ウエストのボールをしっかりとライト前に運び、まずは同点、ナイスバッティング。え、クロさん、さあここでしっかりとベアがいいショートできるのか。まずはハスがこれ2投完璧な盗塁を見せてくれます。そしてこの場面で珍しくハスが単独で3投を成功させます。さあそしてクマちゃん凡退、ウッチー凡退の後に私ミヤちゃん、2アウトからのまさかのセーフティーバント、これがセーフとなり勝ち越しとなります。さあこの日はとにかく打線が活発、佐々木さんのこの当たりがショートの奥深くに運び内野安打となります。そしてこの日初スタメンのジュンさん、めちゃくちゃ打球が速い、ザキさんが盗塁2塁に進んでたので一気にホームに帰り3対1、しかもジュンさんは送球間に2塁へ到達、同級生コンビやってくれます。さあそしてこの場面キヨさんのこの鋭い当たりがセンターダイビングキャッチするも届かず、ボールが外野を転々としている間にキヨさんが一気に二塁を回り、ベンチは4つを指示、キヨさん一気にホームまで入ってくるランニングホームラン、ナイスバッティング、ナイス走塁。キヨさんこの前のバッティングセンターの成果が出たのか、さあそしてこのハスの場面、平凡なショートフライと思われたがなんと内野安打、しっかりとボンフライでも走っておきましょう。そして今日とにかく走りまくるハス、この日3盗塁目、ナイスラン。そしてウッチーの技ありのレフト前ヒット、この辺りでハスが一気にホームまで帰ってくる、6対1、ナイスバッティング。そしてミヤちゃん何回やるのバント、この辺りを投手の悪送球を誘う、動揺したのかここでバッテリー間にミスが出る。
そしてハルさんフォアボール満塁となります。満塁から佐藤さん平凡なサードゴロでフォースアウトと思いきや、あとまたエラーがエラーを誘い7点目が入ります。さあ途中から安定感を取り戻したくまちゃん、4回先頭バッターをレフトライナーに打ち取ります。まずはワンアウト。そして2人目のバッターはサードのファールフライ。なんとベンチから味方にヤジが飛ぶ。さあ全体の雰囲気もなんとなく良くなってきました。さあこの辺りがキャッチャーの前に転がり、スタートよくキャッチャーも、さあ全体の守備のリズムもなんとなく良くなってきました。4回の裏の攻撃です。さあ先ほどの打席でホームランを放っている清さん、ショートのエラーでまたも出塁。そして代打りょうちゃん、当然ながら安定のデッドボール。さすが安定のデッドボール率ナンバーワン。さあこのチャンスでくまちゃんが三振。そして続くウッチーのこの場面で平凡なピッチャーゴローがダブルプレーコースかと思いきや、このお粗末な送球でさらにチャンスが広がり8対2。さあそしてゆちゃんとどめのこの技ありのバッティング、セカンドの頭を意識してしっかりと粘り強く打球を運べました。あ、これはアウト。しかし今シーズン変化球を打つことを意識しながら入ったシーズンで一番こう狙えた打席でした。最終回気持ちよく3人で終わりたいところ。しかしこの先ほどと同じような当たりが今度は内野安打になる。しかし3番バッターはファーストフライ、しかし太陽が眩しい。その中でしっかりと大木さんが対応。さあこれでワンアウト。さあ最後ゲッツーかからのファールのコール、やり直しです。さあそんな中やり直しができるのか。あ、しっかりとやり直しのダブルプレー決め、試合は9対2でしっかりと最終戦勝利で飾れました。試合後最後ということもありウッチーを胴上げいたしました。ウッチー地元は埼玉で仕事の都合で、北海道に転勤できておりましたが、家族のことこれからのことを考えて地元に帰る決断をしたそうです。最初に来たのが5月の末、そこから欠かさず試合練習そういったものに参加してくれ、付き合いも非常に良かったメンバーでした。埼玉に帰っても野球続けるということになったので頑張ってください。動画は以上です。